回もこの辺にから降りたような気がする。ただ着陸した滑走路があれ新しいな。あんな遠くなかったな。近くのジェットスター係員までお知らせください。みんなに持ち込み可能な手荷物のサイズ、重量は21番の上までの取引でご確認いただけます。キャリーケースや大きなポストボックスを台風のため12時10分の到着を予定いたしております。Skymark Airlines Flight 513 from Tokyo is now scheduled to arrive at 12:10 due to typhoon